こんにちは、わきです。本日ご紹介するのは iOS 7対応確認済みの巻き取り式ライトニングケーブルです。 iOS 7になってライトニングケーブルは純正品しか受け付けないようになっちゃったんですよね。こういうサードパーティー製とか認証されてないものは警告が出て使えませんよって出たりとか、もう実際に使えなくなっちゃったりとかっていうケーブルがあるんですけれども、こちらはその iOS 7でも対応確認済みという巻き取り式のケーブルです。認証は受けてないのかな、認証は受けてないけれども対応動作確認済みというものですね。同期も充電も OK というケーブルでございます。これあれだな、前に使ってたケーブルとまるっきり形同じだな。ここになんかねシールがついてるだけでね。じゃあこの巻き取り式のライトニングケーブルちゃんと対応してるかどうか確認していきましょう。はい、ではまずこちら USB を挿してライトニングケーブルをガシャコン、あ、ギリギリだけども入りましたね。でこれで充電できるかどうか、お、ライトつきましたね。今 100% 充電済みだけれども稲妻マーク出てますよね。大丈夫ですね、無事稲妻マークついてますので充電できております。よかったよかった。これはさすがに対応確認済みっていうことなんで警告も何も出ずに使えております。今まで使ってたやつはなんかこのアクセサリーは対応してませんとかなんかそういうアラートが出ちゃってたんですけども、何のアラートも出ずにきちんと充電できてますね。ただ僕はこれね、同期に使おうとは思わないんで、同期するときにはもう純正のケーブルを Mac に常につないでありますので、このような形で充電するときにこのケーブルを持ち歩こうと思ってます。まあさすが対応確認済みっていうことだけあって問題なく使えております。まあ新規に購入しようと思う方はこれでいいんじゃないですかね。ということで本日ご紹介したのは、iOS 7にも対応確認済みの巻き取り式ライトニングケーブルでした。